時は戦国末期、日の本すべてを焼いた戦火はいまだに勢い衰えず、山深いアシナの国にも燃え広がっていた。県政アシナ一心、国取りの決戦であった。野良犬が心すらなくしたか。ああ、共に来るか、飢えた狼。そして戦場で拾われた狼は修行の末熟達の忍びとなった。忍びの掟は忘れまいな。親の次に大事なもの、お前の心に刻むがよい。あれが今日からお前の主だ。命を賭して守る。たとえ奪われるとも必ず取り戻すのだ。よいな、狼よ。一心の国取りから24年、アシナの国は斜陽にあり、狼の忍びはすべてを失っていた。育ての義父も守るべき主も。忍びよ、目覚めてください。あなたの主のために。
井戸底におるあの忍び、特に稼などしておりませんが構わぬのでしょうか。大事ない。刀もなく気力すらない。奴はもうただのふぬけよ。月見櫓が今宵も月に照らされておる。巫女様はまた月明かりで書をお読みかの。そうじゃな。まだほんの子供というに、囚われとは気の毒なことじゃ。ああ、源一郎様も何かお考えがあるのだろうが。月見櫓の扉はちゃんと閉まっておるか。閉まっておるが、壁の穴はそのままにしておるぞ。ああ、そちらは心配いらぬだろう。穴は崖際じゃ通えるものなどあるまいよ。よく来てくれた。久しいな、狼よ。
お迎えに参上いたしました。我が主。表を上げよ。くさび丸、そなたの刀だ。我が忍びよ、主従の約定に従い、命を賭し我に仕えよ。御意。狼よ、薬水のひょうたんだ。これで傷を癒して。さて、そなたの体、その後大事はない。その後。あの世のこと。はい。いや、今はこの御意。堀沿いに進んだ橋の下に場外への一心様よりそう聞いた。まずはその橋下の見つけたら、そうだな、足の歯笛で合図をくれる。ほら、昔聞かせてくれたであろう。その音を頼りに。
橋の下、堀のどん詰まりに抜け穴、あそこも見張りせよとの。戦が近いのかもしれんな。狼をよく見つけてくれた。さあ参ろう。御意。血の定めから逃れることしかできぬとはな。この城を出ていずこへ参ろうか。まずはアシナの国を離れ、あるいはどこかに。そなたはどう思う？御意の御意か。はいや、さあ参ろう。久しいな、巫女よ。叔父上の墓前以来か。源一郎殿、私はすまぬ。お任せを。邪魔立てするか、巫女の忍びを。芦名源一郎、参る。忍びとてこの程度か。巫女はもらっていくぞ。
覚めたようじゃな。どうやらまだ死の定めではないと見える。その優しい顔の仏様は、わしの彫ったもんじゃ、誠の仏師が彫られたものだ。人が、己の内にあるものとは。怒り、悲し、そういっただ。お前さん、名はな、その目、さしずめ、任に敗れた狼といったところか。言えぬ。それが忍びじゃな。わしは仏を彫らなきゃならん。お前さんはお前さんで好きにしな。この左腕、俺に何をした？そいつは忍び義手。石腕の狼にはおあつらえ向きの牙じゃろうて。仏を彫るには無用でな。お前さんにくれてやる。忍び義手。そいつはただ失った腕を補うもんじゃない。任具を見つけたらわしのところに持ってくるがいい。任具だと？そうか、このからくり。察しがいいな。任具を持ってきたら忍び義手に仕込んそうすりゃ。いいきな。お前このあれで寺を出て右手の広場にも妙なことになっておるものと気が合うか？
見ぬ顔だな。そこもと名は。だが忍びのそこもとよ。ぜひそれがしと立ち会ってもらおう。やはり死なぬわな。そこもとの立ち筋、見事なものであった。それがしをかように。お主は何だ。死なず、あるいは虫つきと呼ぶ者もおるな。死ねぬのでただここにおるのだ。そこもとはこのような荒れ寺で何よ。随分と眉間にし。そこもとよ。それがしを使い刀の修練をせぬか。お主の使命を果たすために。死ねぬ体ゆえ幾度でも切られ。どうじゃ。承知。よし、刀を。力ばまい。どうした。さらに参る。さらに参る。お見事。またそこもとのは。
狼よ、我が血と共に生きてくれ。
伊之助か、せがれよ。若様を。せがれではない。伊之助、またそのような。そなたはわしがおかしくなったというが、さすがにせがれを間違えるわけなかろう。まあよい。せがれよ、この鈴をそなたに託そう。若様のことを案じ作った守り鈴じゃ。
この守り鈴を仏様にお供えしておくれ。誰ぞ。ああ、その声。いや、御神。我が名は野上伊之助。どうか私の母なのだ。狂ってしまい、お主の鈴を。そうか、母はその鈴を上ごとのように仏様に備えろと。だよの。なかなかに死にきれぬようじゃ。お前さ、ちっとは死のとっておきな。これは忍びの技じゃ。侍には真似できぬ忍びの戦う術が書いてある。まあどうする。戦う術など忍びだ。手に入れた。忍。忍び義手は牙じゃと言うたが、忍を仕込むことでその牙は敵立てならば打ち砕き、仕込んだ忍具が増えるで殺す相手なりの殺し方。そういうことじゃ。随分と詳しい。いかんな。いつまでも血生どれ貸してみろ。
そこもそれ。またそこ。
いのあるああ忍びの旦那だ。いやあの世以来ですね。あの世とは何だ。旦那覚えてねえんですか。ああ。へえ、なるほど、覚えてねえと。なあ旦那、あっしはあんたに会ったことがある。その頃はそれから足を洗って物売りをが銭がないから、そこで旦那あっしにそれを元手にそれからおまけにどうです。銭だ。旦那ありがてえ。話してくれ。ああもちろんでさ。あの夜あっしらは平田の屋敷に押し入りやした。平田はご存知の通り芦名の分家、ちんけな野党なんざけど先だっての戦の折だ。若い侍はほとんど出払ってたんでさ。そこを狙って押し入りやして、そんで火をつけ奪った。その最中でさ旦那と会ったのは。旦那は何かを探してた、そんな風に見えやしたね。あっしが知ってるのはそんなもんでさ。そう。ああ、あの世もちょうどそんな顔してやして、今も何か。ねえお題さえいただけりゃ他にもぜひ情報を買ってください。いただいた銭、旦那。これも平田のものだ。弔ってやらねば。九郎様。エマ殿、平田から逃れてきた者他には。もうほとんど残っておりません。すまぬ。流因を狙う者は絶えぬ。平田の者たちを私が巻き込んでしまった。これも平田のもの。弔くエマ殿。
赤鬼め。縛るだけでは不安。戦の前に我らが襲われてしょうもねえわ。いざとなれば火を使うし、赤火をこういうお達しじゃねえ。変わっちまったな。